皆さん、こんにちは、こんばんは、ゆうチャンネルです。はい、今日はね、機械龍ラッシュを、パンドラパで、いきたいと思います。地獄級ですね。元は、そうですね、ベジットパで行ってたんですけど、パンドラパで行った方がなんか、安定したんで、はい、これでいきたいと思います。ここは、そうですね、確か1回は受けれたと思います。で、スキルダメしてもいいと思います。ここは16倍で、抜いてあげたら、16倍突破できます。はい、ギリギリですね。ギリギリ。はい、抜いてあげましょう。地味に操作時間がね、長いんで。そうですね、あと、投稿が、遅くなって、ほんとすいません、なんかね。本当は、なんだろう、ランク今305だったかな ?300 で本当は取りたかったんですけど、取れる時間があまりなくて、ちょっとね、こんな遅くなりました。なんで、ちょっと、ほんと、ちょっとね、ちょっとすいません、タッチペンの調子が悪い。そうですね。ここは、どうしましょうか。無理せずに回復します。多分ここも16倍で、抜けると思います。1万600くらいかかるんだ。ちょっと攻撃色を消しちゃいますけど。はい。じゃあ突破していきますかね。1、2、3。足りないか。じゃあパンドラを使います。パンドラね。角だ。角だ。次は、何でしたっけ。次はその光ですね。ここはね、一列で突破できます。で、置いといてくださいを言おうとしたんですけど、ちょっと落ち込んで、しすぎましたね。はい、次です。2ターンですね。2ターンで来てくれたんで、じゃあ、ありがたくスキルダメでも、させていただきますか。で、ここの時に、木を置いといてあげるといいと思います。そうですね。はい、ハンドラーを使ってあげて、あと2なんで、そうですね。これでいきますか。多分、いけると思います。はい。最後ですけど、はい。こっちの方ができますね。こっちだとね、経験値が低いんですよね。確か、本当に。あとは、うまいこと、こう、4つを組んでやって、はい、これで、倒せます。ちょっと落ち込んが、よかったんですけど。はい、ここで、はい。こんな感じで、機械龍ラッシュを、回してます。はい、ランクアップ、ランク360。360じゃない、306。はい、経験値本当いいですよね、ここ。すごい好きですね。好きですねっておかしいか。そうですね。時間あるかな。だいたい4分ぐらいで
パーっといけるんじゃないかな。まあちょっといきますか。ショットガンに使ってあげるとすぐに、溜まるんで、そうですね。おお、ずれてる。あ、そうだ。ここは、あれなんだ。そう、16倍出さないとダメなんですね。完全に忘れてました。最近ね、こういうことが多くて、油断しすぎたんですよね。最近こういうミスが結構多いですね。ダメですね。ダメですねって言っても。そうですね、ここはパンドラ使っていきます。ここも、1列ぐらいでいけるんじゃないかな。はい。16倍出してあげれば多分というか、普通にいけんじゃないかな。カルツといったパンドラやっぱいいですね。強いですね。はい。ここですけど、どうしよっか。白じゃない、半蔵で。そうマジで。はい、ちょっと失敗しましたね。あ、これ待機します。じゃあ。痛いってダメージ飛んでこないよね。はい、1列分あれば、いきますんで。スキル使ってこれはねえわっていうね。最近、なんかね、タッチペンがうまいこと動かない。何だろう。そうですね、ここはというよりも、これしかないかなっていう。大丈夫？これ多分いけますよね。はい。突破しました。お、プラス。ありがとうございます。OK。プラスはね、ほんと、またこっち。またこっち。またこっち。こっちばっか落ちるよね。落ちるよねっておかしいか。はい。ちょっとこっち。こういうやり方で。コンボ出します。最大火力配置ちょっとやってみたいんですけど、お、プラス。ありがたい。本当ありがたい。プラスはね、振りたい。振りたいというか、はい。こんな感じで。経験値が美味しい。あと2回回したら、ランクアップですからね。やばいっすよね。やばい。やばい。やばいやばい。最近はね、ほんと、ボットラッシュ、ドラゴンラッシュは、ツイッターでもやったんですけど、言ったんですけど、クリアすることができました。あ、ランク3名の時もね、ツイッターの方ではもう、なんだろう、言っちゃいまして、っておかしいか。報告しまして。フレンドもね、増やしたいんですけど、ちょっと、今、ちょっといっぱいでして。またね、ちょっとランク350ぐらいの時になったら、4区の時に、フレンド募集を、ツイッターの方で、させていただきたいと思います。なのでね、フォローしていただくとありがたいです。多分、またね、この動画のコメント欄の方に、ツイッターの方の、パスワード、検索なんだろう。まあ、多分、そうですね。U チャンネルとか、もしかしたら出てくるかもしれないです。